なあ、ちょっとこっち、こっち来て。お前さ、飲みすぎだよ。男もいるんだよ。無防備すぎるだろ。あのな、お前は酔うとめちゃくちゃ色っぽいんだよ。自覚ないだろ。あんな顔、俺以外に見せるなよ。上目遣いで首かしげたり、潤んだ目で見つめたり、そのわかりませんみたいな顔。そう、それ。襲いたくなるんだって。俺だってやばいんだから。みんないるから抑えてんの、俺は。あ？抑えなくていいとか。お前何言ってんだよ。ほんと飲みすぎ。待ってろ。水持ってくる。ちょ、話せって。ちょ、やめ。その目で誘うな。やばいって。見つかる。見つかるから。ベロ入れんな。ダメだって。もう、ずるいぞ。こんなの。我慢できるわけない。声出すなよ。バカ、声出すなって。何その顔。ねえ、お前まさかこの状況を楽しんでる？ゾクッてした今。煽るなって、抑えられなくなるだろう。じゃあ、ほら、壁に寄りかかって。そしたら、足も腰も撫でられる。足上げて。辛くない？でも、太もも撫でられるの、好きだもんね。ああ、たまんない。エロ。誰か来た。じっとして。ちょ、マジで。ダメだって。黙って。はぁ、お前さ、本当に、顔ほてってるよ。目もトローンってしてる。酒のせいだけじゃないよな。こういうの好き？誰かに見られるかもって興奮する？まったく、根っからのインラン。うん、嫌いじゃない、好き。な、足絡めるな。いろいろやばいんだよ。俺、もう余裕ない。もう無理。お願い。ここ、抜け出さない。いや、
無理、絶対無理、ここで最後までとか、絶対無理。ねえ、思いっきりお前に夢中になりたい。お前にもたくさんしてあげるからね、お願い、抜け出そう。お前が満足するまで一晩中愛してあげるからね。うなずいて、ほらね。やった、行こう。やっばいな、お前から抜け出せなくなる予感。